はい、こんにちは、リピです。今回は会社の天井が見えた瞬間について話をしていきたいと思います。私現在32歳で、大学を卒業してから最初の5年間は大企業のメーカーで、次の1年ちょっとぐらいがベンチャーのメーカーで、現在はベンチャーの設計会社で働いているんですけれども、機械設計の職業ってことを考えるとですね、この32歳っていう年で2回転職しているっていうのは、割と多い方だとは思うんですよ。ただ私が友人とか知人とかと話をしている時とか、あとはうちの妻伝いでどこどこさんの旦那さんが今メーカーで勤めてるんだけれども、そろそろ転職しようかって考えてるみたいよとか、そういう話結構聞くんですよ。で大体ですね、会社に勤めてから、3年から5年ぐらい経つとですね、ふと自分の今後のキャリアについて考える人っていうのは多いようです。で私その大企業を辞める時にですね、仲のいい同期たちに送別会を開いてもらったんですけれども、で送別会で聞いたのは、実はさ、俺もちょっと転職サービス登録だけしてみてとか、あとは LINE とかで、いや実は俺も他の会社とかどうなのか気になってとか、そういうのを考えてたり、実際に行動を移してる人がですね、4人に1人ぐらい本当にいたんですね。で転職の理由って人それぞれあって、例えば家庭の都合でとか、あとはちょっと仕事に病んでしまってとか、いろいろあると思うんですけれども、大多数、6割7割ぐらいはですね、もっとこういうことにチャレンジをしていきたいとか、こういう環境で働きたいとか、年収をアップさせていきたいとか、そういう話が多いと思います。で転職理由ってその転職の面談とかその後の採用面接の時に結局言わないといけないので、その辺に落ち着かせるっていう人が多いと思います。ただその転職理由にたどり着いたのはなんでなので、それはなんでなのってなぜなぜって深掘りしていくと、人それぞれあると思うんですけれども、で私の場合はですね、そろそろ転職考えようかなっていうふうにふと思ったりとか、あとは実際に転職っていう行動に移したりとか、そういう風になったもう大元のきっかけっていうのが、会社のその天井が見えてしまったっていうのがあるんですよ。で天井って何っていうと、多分このままこの環境で働いていても自分って成長しないなとか、あとは自分がやりたいこと多分ここにいてもできないなとか、あとは逆にこのままこのペースで働いていたら、今は大丈夫でもそのうち潰れてしまうなとか、例えば独身の間は良くてもその結婚して子供ができたってなったら多分このままじゃ潰れるなとか、もう無理だなって思う瞬間っていうのがあったんですね。で何に対して天井を感じるかっていうのは人それぞれなので、その価値観によるところが大きいんですけれども、私が今まで働いてきたその環境でその感じた天井っていうのは私にとってはもう致命的だったんですね。ということで今回は私が会社の天井が見えてしまったって思った瞬間について話をしていきたいと思います。視聴者の方が今後ご自身のキャリアを考えていく上でも、参考にしていただければいいのかなっていうふうに思います。まず最初はですね、その開発の企画の時のことだったんですけれども、その部長クラスの人からですね、それ売れる保証あるのって言われた時で、当たり前なんですけど、その売れるという保証のある開発プロジェクトなんてもう本当にごく一部しかないですね。でそのごく一部ってどんなのっていうと、お客さんとの共同開発のパターンとかで、ユーザーサイドのお客さんとメーカーサイドのうちとで、協力をして機械を作っていきましょうと、そういうパターンですね。でそれ以外ではですね、その売れる保証がある開発プロジェクトなんてまずないですね。以前ですね、その機械設計ってどんな仕事っていう動画で紹介したんですけれども、機械設計っていうその仕事にはですね、3つの業態がありますよっていう、そういう話をしたんですね。でそれが開発と請負と、あとは受託ですね。この3つですね。で私が勤めていた会社っていうのはその請負をメインとしている会社だったんですけど、その請負メインでやってる会社でもその開発プロジェクトを立ち上げて自社製品を作るってことは普通にやられていることですね。でこれ私の偏見なんですけれども、その保証とか確実な証拠を求めるその上司っていうのは、請負のプロジェクトの経験が豊富な人っていうイメージがあります。で詳しくはその動画を見ていただければと思うんですけれども、請負の業態って、一言で言えば守備重視のビジネスモデルなんですね。いかに失敗しないかとか、いかに無駄を減らすかとか、
いかにリスクを減らすかとか、そういうビジネスになりがちなんですね。なのでこういうプロジェクトに慣れた人はですね、その開発でこういうことがやりたいとかって言われてもやっぱりそこが気になっちゃうんですね。これ私が働いていた時のエピソードだったんですけど、私と同じ部署の上司がですね、いつか開発プロジェクトを立ち上げて開発をしたいっていう風にして卵を温めてたんですね。で市場調査はもちろんやってましたし、あとはいくつか特許とかも出願して特許取ってたりしてましたね。でなんか見てるととかとかってずっと考えてるんで、私がなんか面白そうなことしてますねって話しかけると、いや実はこういうことを考えててこれって成立するんかなとか、ここが問題なんだけどどうしよっかなって考えてんだよねみたいな、そういう話があってですね。でそういう話に私が暇な時にですね、よかったら検算とか手伝いましょうかとか、このメーカーのこういう部品使えませんかとか、結構そういう話をしていたんですよね。でそうこうしている中でですね、その上司からふとそろそろ開発の申請しようかなって思ってんだけどお前一緒にやるかっていう風に誘ってもらえたんですね。で私めちゃくちゃ嬉しくて、もう絶対やりたいっていう風に即答で返事をしてたレベルだったんですけど、いざその上司がその部長クラスの人に、こういう市場調査の結果があって、で想定のお客さんからも実際にこういう話が聞けていてとか、あとはこういう特許を出願していてとか、そういう話を盛り込んで提案をしに行ったんですけど、そこで返ってきた言葉が、それ売れる保証あるの？これだったんですね。これで NG 食らいましたと。で売れる保証がないのになんで開発なんてすんのっていうところなんですけど、主に理由が2つあって、1つ目がその売れた時に爆発力があるんですね。請負の業態だと受注した瞬間にその売り上げってもう決まっちゃうんで、受注した後っていうのはいかに費用を減らすかっていう、そういう風な守備重視のゲームになっちゃうんですけど、開発した商品っていうのは売れたら売れた分だけその売り上げがどんどん上がっていくので、その売り上げが青天井なんですね。もう一つ理由があるんですけど、それは請負メインの会社でもその自社の開発した主力製品を持っているとビジネスが強くなるんですね。どういうことかっていうと、お客さんがこういう感じの機械が欲しいとか、そういう風に仕様を投げてきた時にですね、提案をしていくと思うんですけど、その提案した内容にその自社の製品が盛り込まれていたりとか、あとは自社が特許を取っているものがあったりとか、そういうのがあったりすると他社が参入できなくなるんですね。で逆に主力製品のない請負ってどうなるかっていうと、その競合他社とのその価格競争に巻き込まれてしまったりとか、あとはその提案した内容をお客さんに出した時に、そのお客さんが提案内容を他社にばらまいて、A 社さんだとこういう提案持ってきてるけどお宅だとこれと同じ提案でいくらでできるみたいな、そういうことやるんですね。なので主力製品のない請負のビジネスって結構弱くてですね、受注できなくて失注したら失注したで売り上げが立たなくて痛いですし、仮に受注ができたとしてもその利益がほとんど残らない状態で受注してしまっているので、もうちょっとでも何かあればもう赤字になっちゃうみたいな、結局どちらに転んでも損するみたいな、そういう風な負のスパイラルに陥っちゃうんですね。だから請負の会社だろうとその開発っていうのはすごい重要なんですね。ただですね、開発なら何でもいいかっていうと、全然そんなことはなくて、どういうお客さんに売るのを想定してるかとか、どれぐらいの売り上げが見込まれるかとか、あとは他社がすでにシェアを取っている分野であれば、どれだけシェアが自社だと取れるのかとか、そういう市場調査はめちゃくちゃ大事だっていうのはありますと。で2つ目はですね、今後新規顧客の開拓はしない。これどういうことかっていうと、既存のお客さんいっぱいいるから、その既存のお客さんのことだけ考えていれば OK っていう、そういうことですね。その先人たちが一生懸命その新規顧客の開拓っていうのをしてくれたおかげでですね、そろそろ機械の寿命が来ると。でお客さんに対してそろそろ機械の老朽化の問題があるので、更新工事、要するに一回その設備を潰してもう一回新しく建て直すっていう、そういう工事どうですかっていう。でそれを複数いるその既存顧客に対してぐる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 営業をかけて、で案件を取っていけばもうドル箱状態だと、そういう話ですね。でこれはですね、結論を言うとアホかっていう話で、それは何でかっていうと、今の世の中ですね、いくら大企業でも経営が急に傾くなんて普通にあり得ることなんですね。その上ですね、うちの会社がどんだけ現状維持をしたいと思ってもですね、その技術の進化っていうのは止まらないわけですよね。っていうことはですね、その新しい技術についてもバチバチに武装したその新規参入の企業っていうのはいつ来てもおかしくないっていう、そういう状態ですよね。でそんな環境に置かれている中で確実に案件が受注できる保証なんてまずないですね。
だから現状維持ってその失注するリスクが非常に高くてですね、しかも失注した瞬間にそのドル箱システムはもう手詰まりなんですね。でこれ実際のエピソードなんですけど、とある大型案件が、そろそろ取れそうだっていう話で、盛り上がってた部署があったんですけど、案の定失注してですね、で失注した瞬間、その役員クラスがものすごい大騒ぎしてたんですね。なんかもう全社員に対してこういうので売り上げが上がるはずだったのにうんたらかんたらみたいな、なんかそういう社報も飛んできましたけど、なんかそれぐらい大騒ぎしてましたね。でこの既存顧客 100% の思想っていうのは、もちろんその技術部門の人たちのその技術レベルが全然上がらないっていう問題ももちろんありますし、それに加えてその営業部の足腰が急激に重くなるんですね。で営業の方ってノルマってあると思うんですよ。でそのノルマを達成しようと思ったらですね、その売れるかどうかもわからないようなわけのわからない開発製品の営業を頑張るよりもですね、その売れることが確実に分かってるとか、絶対に売り上げが立つってその役員クラスからお墨付きがついてるようなものをちょっと頑張るだけで、ノルマなんて簡単に達成できますから、そっちの方が美味しいですよね。なので何か開発をしたくて市場調査を協力してほしいとか、あとは実際に製品を開発したからこれを売り込むためにちょっと同行してほしいって営業部に話を持ちかけてもですね、全然営業部が動いてくれないんですね。でこれ実際のエピソードであったんですけど、私が担当してたその開発案件っていうのがあって、で開発のプロジェクトが完了したんですね。で開発のプロジェクトが完了して、じゃあその製品を実際にお客さんに売り込みに行きましょうっていう、そういうフェーズになったんですけど、それでお客さんを会社に呼んで、こういう装置ができましたって実際に開発の設備を見せて、いろいろ説明とかしたんですけれども、お客さんがいる間ですね、営業が一言も喋らないんですね。技術的な話についてはその技術者から説明をするっていうのは、それはあると思うんですけど、例えばそのお客さんの今優先度の高い具体的なニーズとか、どういう問題を抱えているのかとか、あとはこういう機械っていくらだったら買いたいですかとか、そういう金銭感覚のところとか、あとはこういう似たような製品を持っている他社さんとか、そういうところとお付き合いありますかとか、聞くことなんていくらでもあるだろうっていう場面で一言も喋らないんですね。その営業の人って40代後半とか、50代ぐらいの、管理職の人だったんですけど、もっとひどいのが、その打ち合わせでやっと口を開いたかと思ったら、その営業がその技術部門の人に対して「あ、お客さんへのお土産買ってないわ、ちょっと買ってきて」とか「おい、お客さんにお茶出しといてくれる」とか、いきなり技術部門の人をパシり出したんですね。で結局ですね、もう先輩とかが呆れて、もういいよいいよみたいな感じで、やっちゃったりとか、じゃあ先輩にやらすのもありなのでって言って、自分も手伝ったりしましたけど、でその営業の人って私よりも全然立場が上の人ですけれども、もう重要な場面なのにもう置物としてしかもう仕事してないっていうのと、あとはお客さんの対応してる技術部門の人に対していきなりパシってくるっていうのを見てですね、もうマジで芝居だろうかって思いましたね。でこの既存顧客 100% の上司はですね、結局多分自分のことしか考えてないんですよ。でどういうことかっていうと、多分この既存顧客 100% の思想って、長期的にはもう衰退の一歩をたどるだけなんですけれども、短期的、例えば3年とか5年ぐらいですね、それぐらいだったら多分持つんですね。で3から5年安定的に売り上げが上がっていればですね、その上司多分役員クラスへの昇進とかもかかってたと思うんですけど、それがちょっと見えてきたりとか、あとはさらに上の立場への昇進とかも、そういうのも見えてくると。で役員クラスへの昇進さえしてしまえばもう勝ちみたいな。で仮に5年とか経ってそこの部署のビジネスがうまくいきませんでしたってなっても、その従業員とかは移動とかさせればいいですし、仮にその分社化してその本体から切り離されましたみたいな、そういう話になっても、重要なポストっていうのは見えてるんで、問題ないと。多分そういう思想だったんじゃないかなっていうふうに思います。で続いて3つ目なんですけど、ルールや仕組みのフィードバックがされてない。でこれサラリーマンなら誰しも思うと思うんですけど、会社って、いろんなルールがある中で無駄なルールっていっぱいあると思うんですよ。でそのルールのできた経緯とかを見てみると、例えばプロジェクトとか、あとは普段の業務でも何でもいいんですけれども、何か問題が起こりましたとかトラブルが起こりましたってなるとですね、その再発防止っていうそういう名目でもういろんなルールがもう追加でできるんですね。で機械設計だとよくあるのが、例えば設計ミスがありましたと。
でなんで設計ミスが起こったんだってこう原因を分析してって、でその対策としてよくやられるのが、例えばチェックリストもつけろとか、あとは何々っていう計算書もつけろとか、あとはなんとか管理表っていうので管理しろとか、なんか新しく作らないといけない資料が増えたりとか、あとは今までの図面とか設計図書にそのサインの枠が1個増えるというか、そのサインをもらわないといけない人の人数がどんどん増えていくっていう、そういうことが起こりますと。で、私はですね、そのルールとか仕組み自体は悪いものだっていうふうには思わないんですね。ただですね、その新しく追加されたルールとか仕組みっていうのは結構その運用する側の手間が増えるパターンっていうのが多いんですね。あとはあらかじめ根回しをしとかないとここで絶対つまずくからみたいな、そういう根回しの時間が増えるとか、そういうことが起こるっていうケースが多いんですね。で、機械設計の仕事に対する価値観って人によっていろいろあるんですけれども、私はですね、その機械設計のスキルを伸ばしていきたいっていうふうに思って仕事をしていたんですけれども、こういうわけのわからないそのルールとか仕組みとかによってこう仕事の手間が増えたり根回しの手間が増えるとですね、その機械設計をやっているとか機械設計について考えている時間以外のですね、なんか謎に消耗している時間が多くなるんですね。で、そのルールを作る人って、小さなものであれば先輩とか上司、そこそこ大きなものであれば課長とか部長クラスがやることが多いんですけど、そのルールとか仕組みとかっていうその箱を作ってはいおしまいっていう人が多すぎるんですね。で、私の持論なんですけど、ルールとか仕組みを作るのが管理の目的ではなくて、どうやったら組織でうまく仕事をこなせるかっていう、そこを考えるのが目的で、その手段の一つがルールとか仕組みだと思うんですね。で、作ったルールに対してああだこうだ言う人って結構多いと思うんですけど、実際ルールって作ってみるのは難しくて、作ったばっかの頃ってそのルールが効果的かどうかってわからないものが多いんですね。なのでそのルールとか仕組みを導入した後にですね、何がどう変わったのか、どういう傾向なのか、いい傾向なのか悪い傾向なのか、あとはルールや仕組みを導入するときってその目的があると思うんですけど、じゃあ目的はどこまで達成できたのかとかで、その目的を達成するために犠牲になったものとか悪影響が出たものって何なのかとか、あとはそもそも浸透してるかどうかで、浸透していないのであればなぜ浸透しないのかとか、それがすごい重要なんですね。で、中にはですね、いや俺はフィードバックしてるしみたいな、そういう上司いるかと思うんですけれども、じゃあそのフィードバックの内容を部下に対して説明してますかっていう話ですね。で、人によってはその部下とかと話しながらどうとかっていう人も多いんですけれども、なんか聞いてる人に偏りがあるとか、あとは聞いてる側が、ただ媚びを売ってるだけとか、いいと思いますよとか、いいんじゃないですかとか、なんかそういう耳障りのいい情報しかインプットされてないとか、なんかそういうパターンはよく見かけますね。で、今まで一番ひどかったのがですね、とある上司が、なんか問題とか起こった時に、俺が作ったルール通りにやればうまくいくはずなんだから、今うまくいかないのはお前たちがだからっていう、なんかそういうとんでもないことを言われたこともありますね。結局ですね、その説教の後に、新しくルールが追加されるわけなんですけれども、なんとか管理表みたいな、そういう管理表がいっぱいありすぎて、その作った本人ですらもう何が何だか分かってないんですね。具体的にはその管理表っていつ誰がどのタイミングでどの手順でやるのか、それからその他の管理表との紐付けとかはどうなってるのかとか、もうそこがぐっちゃぐちゃになるんですね。で、結局また手間が増えてわけわかんなくなって、でまたその上司が切れるみたいな、なんかそういうループを繰り返していた時期っていうのがありましたね。で、最後4つ目なんですけれども、その責任者の人が他人を見下してる。で、これも実際のエピソードなんですけど、責任者の人がいつもどこか他人を見下してるんですね。で、他人っていうのは誰かっていうと、もちろん部下とかもそうですし、営業部の方とかもそうですし、あとはお客さんに対してとかもなんかどこか見下してるような、そういう言動が結構目立ってましたね。なんか俺の価値観こそが正義で、俺についてこないやつが悪いし、あとトラブってるやつは全員頭が悪いみたいな、なんかそんな感じでしたね。で、確かにその責任者の人ってその能力はあるなっていうのは、なんか10人聞いたら10人そう答えるぐらいなんかすごいなっていう人で、
で責任者なんで普段忙しいですし、あとは責任者としてのプレッシャーもある中で大変だっていうのはあると思うんですけど、とにかくですね、その人機嫌が悪くなるともうひどいんですね。暴言が止まらなくなりますし、あとはプロジェクトで機械設計で今までやってきてとか、そういうことをちゃぶ台返しにしちゃって、もう全然仕事にならないんですね。で本人全然気づいてないと思うんですけれども、比較的機嫌がいい時とか、あとは普通の会話をしている時とかでも言葉の端々にその切れ味の鋭い言葉っていうか、言われたら嫌だなとか、あんまり聞きたくない言葉だなみたいな、そういう言い回しだなとか、そういうのが出てるんですね。あとは口に出さない時とかでももう態度に出ちゃってるんですね。でお客さんとかもそういうのに感づいて、ちょっとあの人どうなのみたいな、そういうのをよく聞いてましたね。でこういうことされると、もちろん萎縮しますし、働いていて全然気持ちよくないですよね。で機械設計って自分の中でアイディアを出して、こういう構造でどうですかとか、これでどうですかとか、やると思うんですけれども、で提案をしてもその後出しじゃんけんでボコボコに批判というか、否定をされるので、もう提案する気が起きなくなるんですね。でその代わり、もう言われた通りにするから、具体的に何をどうしたらいいのか全部指示しろって、チームの人たちはそうなりますよね。でそれが常態化するとですね、もう一体何のために仕事をしているのか、だんだんよく分かんなくなってくるんですね。でこういう人って要するにコミュ力が低いというか、もう雑いんですね。誤解を生むような言い回しとかが多かったりとか、あとは言葉が抜けてるとか、就職後が抜けてるとか、あとは目的がちゃんと説明されてないとか、そういうのが多い中で、とにかくやれみたいなのが多くて、でやる側もですね、目的とかもよく分かんないし、それを聞いても機嫌悪くなるだけなので、とりあえずやるかってなるんですけれども、結局トラブルが起こって、で結局また揉め事になってみたいな、そういう負のループの繰り返しでしたね。でまとめなんですけれども、私が今まで機械設計者として仕事をしていく中で、その会社の天井が見えた瞬間っていうのが主に4つありますと。私はですね、いろいろ考えた上でですけれども、結局は転職っていう選択を取りました。その見えた天井って、それ単なる思い込みじゃないのって思うかもしれないんですけれども、転職した後、その会社とかその部署どうなったかっていうと、共通しているのはもう人がどんどんいなくなってましたね。で結構な主力メンバーがいなくなっていたりとか、私がもうめちゃくちゃお世話になった上司とか先輩がもういなくなってたりとか、そんなことがあってですね、で詳しいところの事情っていうのはわからないですけれども、その職場を去った方もですね、会社に対して思うことがあったのかなっていうふうには思います。はい、ここまでのご視聴ありがとうございました。最後にお知らせです。このものづくりのすすめチャンネルでは、主に機械設計に役立つ情報とか、あとは私なりの機械設計者としてのその考えとか、そういうものをこれからも発信していきたいと思います。動画がいいなと思ったら、いいねやチャンネル登録ボタン、また SNS での拡散等をしていただけたら嬉しいです。またコメントも受け付けておりますので、思ったことを書き込んでみてください。またものづくりのすすめというブログとか、あとは Twitter でも情報発信をしています。気になる方はぜひチェックをしてみてください。あとはここならで機械設計に関する悩み相談も承っております。機械設計そのものに関する相談でもいいですし、あとは職場関係とか職場環境に関する相談でも全然 OK です。概要欄のリンクからチェックしてみてください。それから副業で機械設計の仕事を承っております。私普段 iCAD とか SolidWorks を使っているんですけれども、構想設計とか詳細設計とか、あとは単純に図面の電子化とか、そういったことについてご依頼のある方は概要欄のメールアドレスからご連絡いただければと思います。ではここまでのご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。